にちは、レイガレージです。今ですね、パワーフィルターに変えたんでちょっと試乗をしてます。で、交換の様子はこれです。どうぞ。相変わらず作業の時には喋らないんでナレーションでいきたいと思います。今回は HKS 製のパワーフィルターに交換していきます。で、ちなみにこれはインジェクション用のもので、乾式、何もオイルとかにじませなくてもいいタイプです。で、緑の方はオイルを染み込ませなきゃいけないタイプになります。で、白黒ですが結構丁寧な説明書が同封されておりました。では作業を開始していきたいと思います。で、ちなみにですが、作業前にバッテリーのマイナス端子は外しておいてください。で、まずは説明書を読みましょう。で、私基本的には説明書読まないタイプなんですけど、ここはですね、車の故障につながる場所なんで、今回は説明書を読んでから作業をしております。で、ミニはこのボンネットがですね、開き具合が微妙でして、顔を中に入れるのか外でやるのか結構微妙な感じの角度になります。結構頭ぶつけます。エアクリーナーはプラス3本のネジ取れば上にパカッと外れます。で、これがエアクリーナーの裏側なんですけど、吸気温センサーっていうのとバキュームパイプっていうのを取り外さないとエアクリーナーが外せません。で、吸気温センサーは17ミリのスパナで、バキュームパイプは引っ張れば抜けます。で、吸気温センサーはですね、新しいパワーフィルターの方に移植しなきゃいけないんで、古いエアクリの方からですね、17ミリのスパナで外して、新しいパワーフィルターの既存の穴にねじ込んでいく形になります。で、一応こちらの商品は Amazon で2万円で送料込みで買えました。で、一応中低速のパワーアップ、トルクアップが一応名目ではあるんですが、あとは吸気音がヒューンって聞こえるんで、それをやりたいなっていうのが目的で今回は交換しました。で、高校生ぐらいの時からですね、原付乗ってたんですけど、パワーフィルターって結構変えたりしたことあるんですけど、一回もですねパワーアップの体感はできたことがないんで、今回もパワーアップについては全く期待はしておりません。で、付属のワッシャーとか波ワッシャーがついてるんで、そこは説明書通りに作業すれば全く問題ないかと思います。で、パワーフィルター本体もですね、素材がプラスチックなんで、あんまりこうネジを強く締めすぎるとすぐにネジ山が壊れてしまうんで、そこは気をつけてください。あと、センサーがですね、このスポンジに先っぽが当たっちゃうんですけど、それは多分その取り付けしかもうできないんで、多分大丈夫だと思います。で、裏にですね、六角でですね、この本体とスポンジの編み編みを止めてるネジが6本ぐらいあるんですが、これは外さない方がいいです。私間違えて外しちゃってですね、なんか方向が一応あるんでちょっと手間取りました。この外の黒い枠とですね、中の方のアルミの地肌の枠は引っ張れば取れるんで、ここだけ外す必要はありますが、六角は関係ないんで触んない方がいいと思います。で、このセンサーがですね、スポンジにどうやっても当たっちゃうんで、何回かこう角度を調整したりとかして頑張ってはいますが、もうどうやっても当たるので最後は諦めました。ありがとう。
うん、いいよ。軽めに。いらない。サンドイッチの方がいい。お昼ご飯はサンドイッチにどうやら決まったようです。で、上のこのネジをですね、取るとこのスポンジとこの編み編みがパカッと取れます。なんかスパイダーマンみたいでかっこいいですね。サンドイッチとコーンスープでした。はい、で次はですね、本体に取り付けていきます。でまずはですね、吸気温センサーをカプラー挿すだけなんですけど付けます。でこのカプラーがですね、本体に取り付けるときに結構こう邪魔なんで、で角度的に決まってるんですよ。なので上のその六角でさっき外さない方がいいって言ったやつはずれると結構大変なんで、触らない方がいいと思います。その失敗さえなければですね、作業自体は多分20分もあれば終わっちゃうような感じの作業です。で使う工具は最後に載せておきますが、特に特殊な工具もないんで難易度はかなり低めかなと思います。でインジェクション本体にですね、このパワーフィルターを六角で止めるんですが、このドーム状の網の中に3本ネジ山があって、ネジを刺していかなきゃいけないんですが、結構落下が怖いんでここは慎重に作業した方がいいと思います。で私的にはですね、ヘキサゴンでこんな感じで刺してくるくる回して最後トルクをかけなきゃいけない時だけはラチェットの先で六角のビットつけて締め込みました。でドーム状のところまでつけ終わったら上からスポンジをかぶせて、でなんか化粧ビスみたいなのを手でくるくるってやったらもう取り付けは完了です。で今触ってるのがバキュームホースになるんですけど、これ本体というか製品に付属されてるゴムのキャップを先端につけてですね、どっか適当なところにインシュロックで止めて邪魔にならないようにしとく必要があります。で私これ付け忘れてちょっと乗っちゃったんですけど、アイドリングの落ちがものすごい悪い感じになりました。でちなみに私は工事屋なんですけど、工事関係者だとこれのことをインシュロックって言うんですけど、車関係はタイラップって呼んだりするんで不思議だなと思ってます。それではエンジンをかけていきたいと思います。
するんでというかするという話なんで、まあ、原付とかでもパワーフィルターでパワーアップした試しがないんで何とも言えないですけど、ちょっと試しに